はい、612東京チャンネルです。今日はですね、ちょっとマセラティ不動っていうタイトルなんですけど、あの、止まったというよりは今パーツを外しているので不動な状態になってます。で、何をやってるかっていうと、ずっと悩んできた主に始動時にイオンがカタカタイオンが鳴るっていうバリエータータイミングバリエーターの問題ですね。それの解決をすべく、今交換作業をしています。はい。でね、実際ちょっとどういうものか見ていただきましょう。はい。でこれでねちょっとごちゃごちゃしてるんですけど、これエンジンルームです。でこの、タイミング、前のねエアクリーナーとかいろいろ外して、今タイミングカバーっていうのを外して、ここにタイミングチェーンですね、このチェーンたちはタイミングチェーンで、これカムシャフトがこの奥にあって、でこれがでここがねタイミングバリエーターですね。はい、これですね。これと、これ右側ね、これが左側ですね。左ハンドル側でこう2つついていて、これがこう歯車なんですけど、ちょっと中にバネがあって、ちょっとずれることによってこのカムの方のタイミングをずらすっていう機構になってます。でこれがねやっぱり中のバネがダメになってこうカタカタ動くんですね、多分。それによってこの振動とかイオンが生まれるっていう構造ですね。なのでこれを新品に変えてしまえば治るっていう感じですね。はい。でこの中がねあれで、ここのね、チェーンのねここなんですけど、チェーンのガイドがねちょっとここも割れちゃってて、これもちょっと交換したいですね。こっち反対も交換しちゃおうかな。この辺もちょっとパーツを注文して交換しちゃおうかなと思ってます。はい、こんな感じですね。はい、ちょっとね結構こう外すのにちょっと苦労したんで時間かかってしまったんですけど、ある程度今もう交換するとこまでは来ています。あまり自分でやるのはお勧めしないんですけど、結構大変なんで、どこかねやってくれるところ探してやってもらうのがいいかなとは思いますけど、はい、そんな感じです。でこれからねこの先の工程としては、このバリエーターをまず新しいものに交換して、で交換ができたら、このタイミングの、調整をします。チェーンのかかり具合とか調整して、タイミングがちゃんとバッチリ来てるか調整していきます。で調整ができたら戻していって、でエンジンオイル全部抜いてあるのでエンジンオイルもう一回入れて、で冷却水とかもね、冷却水も抜いてあるから冷却水も入れて、でエンジン戻して、はい、でやっと完成っていう感じになりますね。結構ね長い道のりではあるんですけど、作業としてはねシンプルではあるんですけどね、結局そのバリエーターっていうのが悪いから、それ交換するっていう、ただそれだけの話ではあるんで、はい、でこの作業はねお店に依頼すると大体50万から100万ぐらいかかるっていうことですね。で僕もね最初はそれ結構高いんじゃないかと、自分である程度整備をしているんで高いんじゃないかなと思ったんですけど、結構外していくのが大変だったりとか、あとクランクプーリーのボルトなんかはすっごい硬いんで、かなり強いインパクトじゃないとまず手で外すって多分無理で、僕もちょっと400ニュートンぐらいのインパクト持ってたんですけど、それだとダメだったんで1000ニュートンのインパクトっていうのをわざわざ買って、それで外しました。なのでね、意外とねトータルとこの作業っていうことを考えると、普通にね50万僕もらってもやりたくないですね、っていう感じですね。なので、信頼できるお店がある人はお店でやってみても、海外の人はね結構ガレージで整備してる人多いんで、結構情報を集めるとみんなやってますけどね。パーツ自体は社外品もあって、2つで6、7万ぐらいからあるのかな、バリエーターのパーツ自体は。で純正品も高くて15万とか2つ揃えると20万とかするんですけど、その辺はパーツはあるんで、もしねやる気がある人やってみるのもおすすめかなとは思います。はい、というわけでね、あとちょっと残りの作業とね、ちょっとね全部のパーツが今揃ってないんで、今ちょっとタイミングを取るためのテストをちょっとしてますけどね、今どの
位置に合わせて最終的に合わせようかっていう、そのテストができたら今度バリエーター本体外して新しいものを組み付けて、でテストした位置にもう一回戻していくっていう作業ですね。そんな感じですね。まあ確実にね調子は良くなるんじゃないかと思います。あとそうですね、タイムカバーのガスケットとかはもう外す時に切れちゃったりするんで一応準備した方がいいですね。僕はまあ買ってあるんで全部交換しますけど、はい、とかあとね、そうあとオイルパンのねオイルレベルセンサーもちょっと不具合があるんですけど、オイルレベルセンサーは結構めんどくさくて、ちょうどメンバーの上にオイルパンがあるんですね。メンバーがこうあってそこの上にあるんで、メンバーよりここスペースがないんですよね。ってことはまあどうなるかっていうと、エンジンをメンバーよりちょっと上に浮かさないといけないんですよね。ってことはエンジンマウントを外してエンジン自体をジャッキアップしてその下のスペースを作ってオイルパンを外すっていう作業なんですけど、ちょっとこれはね、このバリエーターよりもちょっとめんどくさいかなって、その設備がね必要だったりとかジャッキが必要だったりとか、ちょっとまあね一人でやるには危なかったりするんで、安全のために助手を入れたりした方がいいかなとか、そういうあたりがあるんで、まあちょっとこれはね先送りになるかもしれないなと。まあ一旦ちょっとバリエーターを直して直ったレポートをちょっとまたアップしたいなと思います。はい、ちょっとねそんなことをやってたんで更新ができてなかったですけど、6時に東京はこんな感じです。ちょっとあとはねちょっと修理が完了したらまた載せたいと思います。はい、ではさよなら。チャンネル登録とグッドボタンお願いします。